セコンド。意味は2番目の位置、アンナバンから左右に開いた形です。ポイントは肘、腕は丸みを帯びるようにしましょう。ライニングポジションとも呼ばれます。またデミセコンドというポジションもあります。アラセコンドよりも低い位置で作ります。デミセコンドはセンターレッスンのプレパレーションの際によく使われます。